前回の家族だ。どうやらまた視聴者さんから検証シリーズの依頼が来た。そうか、こんな家族らぐらいじゃないとやらないもんな。というわけでゾンビにマントをつけてみた。その結果、普通に落下死したよ。はい、どうもこんばんは、家族らでございます。いやー、昨日のね、あの、カズクラ、そしてね、ライブのご視聴ありがとうございます。昨日のライブで、やり残しがまた一つね、終わりましたよ。いや、ちょっとね、壮大なやり残しでございまして、あっちの方見に行ってみよう。よいしょ、よいしょ。あー、見えてきましたね。ちょっと待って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 。ちょっと待てよ。ちょっとおかしいな。ちょっと待てよ。ちょっと待ってね。いや、あの、はしごを潰すっていうライブをやってたんだけど。よしよしよし、こんなとこや。ちょっと待ってね。おい、目腐ってたのかな？えい。よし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 、オッケーボギョオッケーボギョ。まあまあ、こんな感じでございますよ。あの、カズクランが本気になれば、やり残しライブっていうのもね、ちゃんとできるんでございます。さよなら、あらがね、ないうちに、早く戻って行ってしまいましょう。よいしょ、よいしょ。さあ、ではですね、本日は、久々に YDK が来てたみたいなので、ちょっとね、読んでみましょう。やり残し、打倒状況、片付かない。おい、ただ、リズムはいい。妥協上等、片付かない。悪くないな、なんか。おしゃれだな、最近みんな。いや、本当にね、ありがとう。じゃあ、本日も猫ホテルの方で、開いた開いた開いた。よいしょ。寝たー。さあ、でも実はね、あの、本日は、まあ、検証は検証でも、すごくね、便利な検証ですよ。そしてね、言っとこう。マグニ、ありがとう。とりあえずね、あの、インスパイア席はね、概要欄の方に貼り付けておくから、みんなね、作りたかったら、そっちの方を見るんだぞ。まあ、そんでね、本日行いますのはね、今ね、ここに、そうだよ、そうだよ、あの、かぼちゃ製造機を、まあ、作ってはいるんですけども、ほら、わかるこれ。これね、実はね、マグニー方式ですよ。ほんで、まあ、ちょっと、あの、改造の方はしてるんですけども、本当はここにね、ホッパーを敷いていくだけなんだけどさ、母さんね、街中のホッパー、いろいろ壊してきました。ただね、足りねえんだよ、これ。だから仕方なく、あの、レール方式としました。ほんで、ちょっとね、こっち続きも行ってこうって、こいつらほんと邪魔なんだけどなぁ。危ないんだよ。どっかハマったりすると嫌なんだけど、ちょっとごめんな。じゃ、ちょっと早速、作業開始です。まずはちょっとね、ここ穴を開けていきましょうか。そんで次は、ハーフブロック。よいしょ。ほんで、やっぱね、こういう色の違うとこ、これ気になるからね。しっかり壊していく。ほんで、ここにはね、一応、レールを敷いていく予定なんですよ。ほんで、端っこの方もだな。よいしょ。おー、やっと来たかよ。これ、牛乳飲めば治るんだけど、もう掘り仕事は大体終わっちゃったから。ん？足りない。足りないのこれ。あ、ちょ、めっちゃ惜しいやつなんやけど、これ。めっちゃ惜しいやつ、これ。ちょっと待ってよ、もう。レール。まあ、でも、レールちょっとぐらいは、どっか落ちてそうだな。三つ四つぐらいね。どこだ？ちょっと探してこようか。余計なレールを。ちょ、待て。危ない危ない。ぎゅうぎゅう。よし。あっぶねえ。また言われるとこだったよ、これ。よいしょー。これはね、あっかんやつだわ。綺麗になった。あとは、レールだよな。あ、ちょっと待って。これ発見したぞ。これ使わねえわ、これ。待って、今必要分だけ、いただいてって、また将来的にね、解体の方頑張ろう。今すぐとは言ってないからな。さあ、ではね、早速作業再開だ。さあ、ここ。ぽいぽい。ほんで、なるほど。ホッパーを、中央向きに、ぽいって置いて、あとは、よーし、一応システムできたな。これ一応、回収したら、一応ここで、全部、こう、ブイーンと上がってって、ここに入っていくような感じのシステムでございますね。まあ、ちょっとね、試しよし。待て。あっぶねえ。システム壊されるとこだった。早急にね、ちょっと考えないといけないな。ちょっと待ってろ。湧き潰しなどだな。ちょっと解説してる場合じゃなかったわ。とりあえず、安全は確保できているようだな。ではね、ここに土をね、敷いていきましょう。そんで、次はここにお水。ああ、やべえ、また来た。
遊んで、あれは失敗のやつだな。こちらの方にも、ガラスを敷いてって、で、牛乳いただいて、よーし。ほんで、ここは別に何でもいいと思うんだけど、土の方がいいかな。条件今回一瞬、土にしよっかな。せっかくだ、ここも土にしておこう。ちょっと待ってろ。あー、まあ、とりあえず、敵が怖いので、ワッキー用にね、牛乳取ってこよう。そんで、あとは、次は、こちらの方に並べていきますよ。ほんで、こうだったっけな。うん、合ってる合ってる。ほんで、サンブロックをぶっ壊す。そして次は、よいしょ。一旦この方向で、スランブロックを張り巡る。またやってきたが、まあいいだろう。ほんで次が、この粘着ピストン。粘着ピストンを、張り巡らせて、ほんでまたこれ用済み。ほんでラストはこのオブザーバーをね、こうすると、合ってるよな？うん、そうそうそう、ここで合ってる。こうする。ちょ、おめえ、お前ちょっと邪魔。よーし。あとは、内側の方を耕していって、そしてあとはカボチャをね、植えていく。あー、もうまただな。そんで、骨骨。生体まで育てていきましょう。よーし。あとは、このホッパー付きトロッコをこれでね、走らせる。ポイッと。で、ちなみにこれなんだけど、こうしておけば、ほら、ここで止めれるようにはできるんだよな、これ、一応。だからもう今回はずっと動かしっぱなし、あ、やべ、変なところで止めてたかもしれない、あれ。やってもうた、これ。よし。ま、ぷいっと。よーし、オッケー。ま、今で普通に動くシス、あ、そうだ。ちょ、待ってろ。そうそうそう、これぶっ壊された部分があるからね。ちょ、直すぞ、いくつか。なんでこんなにぶっ壊れてんだよ。やっぱね、対等な勝負をしないとね、めっちゃ荒れてる。よーし。よし、条件を整えるぞ。一旦回収させて、あ、こっち、あ、結構取れてるもん。で、一応、イーブンの状態に持ってくからな。待ってろ。今ね、回収されてこっちに戻ってくるはずだから。あ、来てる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 。よーし。一応ね、これで、お互い、イーブンに、あ、ちょっと待って、回収。イーブンになったので、一晩置いてどうなのか。行ってみよう。さあ、ではね、また朝会おう。はあ、よく寝た。何時間だろう、これ。ほっといたの9時間10時間ぐらいほっといたかもしんないね、これ。さあ、一体どんなになってんだろうか。まずはモンちゃんの姿は見えてないな。よし、オッケー、牧場。あ、ていうかこれちゃんと動いてんのかが心配なんだけど、あれ、カボチャあれ動いてないよな、あれ。あ、これできてんのに。なんで？え、なんでなんでなんで？一箇所のカボチャがね、しっかり動いてないところがあるんだけど。おい。なんかミスってるところあったよ。ほんで、こっちの方は、まあ、こうやってたんまりね。これの最大の違いはね、これはここにね、カボチャができると全部一気に行くんだけど、ここにね、できなかったら、ずっと溜まっていくことが多いんだ。しかもなんでだろう、これ。あ、もしかすると止まってる可能性あるな、これ。なんかここが、弾かれて、待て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 。てい。どんどん回収されて、回収されてる回収されてる。ほんで、こっちも一個だけね、なんかパシュンってなる瞬間ちょっと見ていきたいんだけど、ない？あ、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 今一瞬できたね。おお、また壊された。おお、これはすごいかも。ではね、ちょっと比べていきましょうか。まずこちらの方。旧式の方ですね。いきますよ。ほい。わ、あ、すごいすごい。旧式でも。9、10、11、12、13、14、15。15スタックぐらい来たのかな、これで。そんで、こっちの方行きますよ。どうなってんのか。せーの、オープン。おお、あ、倍近くなってる、これ。わ、すごい。エメラルドめっちゃザクザクじゃん、これ。あ、これはすごいぞ、このマシンは。いや、マギンありがとう。
はい、とまあね、本日はこんな感じで終わりたいなと思います。だ、これ本来はね、下の方、これホッパーつけとけばいいだけだから、うん。ホッパーつけとけば、下このレールで走らせなくてもいけるから、もうちょっとね、スッキリした装置の方になる予定でございます。ほんで、まあ、鉄不足がね、大量な方は、うん。私のように、ちょっとレール使った方が少し節約してできると思いますので、まあ、作り方などはね、概要欄の、マウニーの方ね、見ていただけると幸いでございます。案内、まあ、左端の方にこれちょっと表示しとくかな。うん。スマホからもね、タップすれば、ペッていけるからね、もしよかったら、インスパイア先、うん。ちょっと見てみてください。それでは、本日はこんなところで、またお会いしましょう。バイバイ、バイバイキン。